小学校5年生くらいの時の夏休み、私の家から近いばあちゃんの家で、テレビを見ていたんです。すると突然、電話が鳴りました。もしもしと電話に出ると、聞こえたのは可愛らしい女の子の声、多分幼稚園くらいの女の子。お母さん、いますか？うちのお母さんのことだろうか？と思い、いないよ、今お出かけしてるの。お母さん、いますか？お嬢ちゃんのお母さんのこと？お母さん、いないの。お兄ちゃんは死んじゃったの。困っている間にも彼女は何度もお母さんはどこと繰り返します。そしてだんだんイライラしてきた私が、お嬢ちゃんのお母さんはここにはいないよと叫ぶと、急に女の子がと低い男の人のような声で言ったのです。その瞬間私はさっと全身の血がつく感覚を覚えて、すぐさま電話を切りました。女の子は誰だったんでしょう。最後の方は泣いていたような気がします。